今日の特集です。静岡市の県立こども病院では犬と患者が関わるある取り組みが行われています。そこには犬の持つ力によって変わっていった子どもたちの姿がありました。アパートの一室で飼われている一匹の犬、名前はベイリー、ゴールデンレトリバーのオスです。実はこの犬、特別な訓練を受けた犬なのです。こちらの病院では犬が病室を回り、入院患者と触れ合うセラピードッグと呼ばれる取り組みが行われています。ねーちゃん、こんにちは、ベリーです。来たよ、今日も。こんにちは。セラピードッグとは犬を病院に連れて行き、患者と触れ合うことで治療の手助けをするものです。ベイリーを指導するのは森田優子さん。1年前からベイリーと森田さんは県立こども病院の病室を回って患者の子どもたちと触れ合っています。ベイリーは子どもたちに吠えたり噛んだりすることはありません。ちっちゃい頃から人が大好きになるように、でどこを触られても何をされても絶対怒らないようにというような訓練を受けてますね。なのでベイリー尻尾踏まれても鼻つつかれたり目つつかれたりしても絶対に怒ることはないですね。ベイリーは3年前にオーストラリアで生まれました。生後6ヶ月から1年半の間、ハワイで特別な訓練を受け、日本にやってきました。森田さんとベイリーは小児がんの子どもをサポートするタイラー基金という NPO 法人から派遣されています。訓練を受け、病院で治療の手助けをできる犬は日本でベイリーただ1匹です。入院した後に無表情で無反応になっちゃった子が、ベイリーが来たら自分から手伸ばして笑って話しかけてくれたり、やっぱり人間にはできない、ベイリーじゃないとできないと思うので、そういう力はすごいなと思います。吉田町に住む高校生、飯田杏奈さん。アンナさんもベイリーに力をもらった患者の一人です。アンナさんが病気になったのは1年前の冬のことでした。でただの風邪だと思ってて、でその時学校でやっぱインフルエンザが流行ってて、でそれで病院に行ったら先生が採血おかしいから採血をしてみようってことになって、そこで診断された病名は白血病でした。髪は抜け、吐き気などの症状が出て薬を飲む毎日、辛い入院生活を送っていた去年1月、病院に初めてベイリーがやってきたのです。すごいおとなしい犬だし、いい犬だなと思いました。ベイリーが毎日来てくれることで病棟も笑顔になって、で私自身も笑顔になって、でみんなが楽しく過ごせる病院になったと思います。最初入院した時ってもうやっぱりショックっていうのもあるし、これからどんなことをするんだろうっていう不安があるので、写真を見てもやっぱり全然表情って違うんですよ。でもだんだんとベイリーやいろんな子どもたちと触れ合うことで、だんだんと自分も頑張ってるんだけどみんなも頑張ってるんだっていう、なんか明るさが見えてきたっていうか。入院からおよそ1年後の去年11月、アンナさんは無事に退院しました。退院後も森田さんとベイリーがアンナさんの自宅を訪れると、同じ病棟に入院していた子どもたちも集まってきます。多くの子どもたちの心の支えとなっているベイリー、しかしここまでには困難もあったようです。私たちとしても本当に初めての試みだったんですね。やっぱり日本で初のことなので、まずうまくいくかどうかも最初わからなかった
本当に犬が入ってきて病棟に入ってきて大丈夫だろうかというそういう不安がみんなの中にあったんですね。病棟での活動を許してもらって、そしたら案外その病棟の子どもたちの受け入れもよくですね。日が経つにつれ子どもたちにとってベイリーの存在は大きくなっていきます。白血病でアンナさんと同じ病棟に入院していた杉本真子さんもその一人です。その一緒に廊下でベイリー待ったりするから友達との関わりもいっぱいあったし楽しくなりました。一日体力なくなって歩けなくなった時とか歩けないとベイリーにも触れ合えないから頑張ろうっていう。ベイリーはまだかまだかというそういうのを待ってるような状況で毎日来てくれないのかというそういうような反応が随分ありましたね。みんなやっぱり子どもたちが今日ベイリー来たっていう感じで一日一回ベイリーの話をするんですよ。なのであすごい子どもたちあのベイリー来てくれるのを待ってるなっていうのも思いますし今ベイリーに対する期待はさらに高まっています。手術室でのベイリーの活動をですねどっかこう学会発表というか、まあ、そんなような形でこう行こうかなというふうに計画しています。セラピードッグなどがもっと増えてであの世界に有名になってでそれで世界中の子どもたちが笑顔になったらいいなと思います。最後に森田さんに夢を聞きました。動物を介して治療の一部にするっていうところをもっと広めていきたいと思ってます。あとはあの大きな夢は日本中の子ども病院にこういう犬を派遣するっていうことですね。ご紹介したタイラー基金では日本でのセラピードッグの普及を推進していて年内には国内の別の子ども病院にベイリーに続くセラピードッグの第2号を派遣する予定だということです。どんどん広まっていくといいですね。はい、そうですね。